さて、じゃあ、セーファートの試練前回やってきたんですけど、まあ、試練はね、何箇所かあるみたいで、で、次の試練の場所がね、インフェリアだということでね、インフェリアの行き方を探ってるところなんですけれども、200段90、この辺で上陸した方がいいかな。え、降りれない。あ、あった。多分この辺ですね。ね、チャットのね、ひいおじいちゃんのアイフリードが、かつてね、インフェリア、セレスティア、世界中を巡った大海賊だということでね、じゃあまあ、インフェリアへの行き方知ってるんじゃないっていう話になって、で、長いですね。204、98。まあ、この辺だと思うんだけどな。あ、なになになに、視床石、紫のかけら。え、意味がわからん。204、76。あ、ここか。あ、ねえ、なんかできたんだけど、洞窟みたいな。どうやって入ればいいのこれ。入れないのだが、え、どうやって入るんだこれ。船から入れんのかな。船内になっちゃうもんな。え、入れない。何これ。あ、来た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 。ここでしたね。本当にアジトがあったんだ。アイフリードなんて伝説だと思ってたよ。伝説に子孫はいません。かすかに風が吹いてくる。奥行ってみようぜ。さあ、アイテム、フレームソード。ビット武器だろう。あ、これか。まあ、火属性の敵だと効かないけど、まあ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 強いんじゃないでしょうか。なんかワンダーシェフいそう。そんなことない。なにこれ。なんか始まったぞ、ゲームが。1マス進める。え、これってスゴロクなんじゃ。スゴロク。さすが僕のヒーおじいさん、考えることが違います。仕掛けのセンスは遺伝だな。1マス進め。はい、何もなし。え、戦闘とかになったりすんのかな。5マス。おお、3、4、5。なに。やっていくか。ちょっといろいろ技を覚えてもらわないとな。ちょっと待ってね。経験値うまい。お待ちください。あ、はい。ちょっと技、ピコハンローバーアイテム、バールカーを盗むやつかな。僕はそう、バーニングフォースしか覚えてないけど、向かいもちょっと技覚えてほしいな。マスで4マス。何もなし。あ、よかった。これ回復とかないの。ポン、5マス。
サラリングでろうそくに火をつける。スタート。はい。あ、ただそれだけ。6マス。何もなし。ごめん、ちょっと一回切りました。ちょっと待ってね。じゃあそぼろくやっていくぜ。ルーレット回す。3マス。どこ？あ、こっち。ゴールどこなんだ？あ、なんだと？おい！リカバー。やれやれだぜ。こういうトラップもあんのか。3マス。あのプレゼント。ねえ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 、はひどい。これそろそろ倒せるかな、こやつ。あ、ちょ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 、あれもやっぱ強い。倒したい。こやつにはな、もうボコボコにされてやるからね、いつも。ちょっと自分で思う部分使ってくれるか。いでいでいで。ごはん。あー、ちょっと、あ、そっか、ホロちゃんがいないからあれだ、復活させてくれる人がおらんのや。やばいやばい。まだか。あ、ちょちょちょ。あ、難しいかな。倒したいけど、めっちゃ。あ、倒した。やったー。え、いや全然美味しくないじゃん、報酬。なんだよ。なんかもっといいものくれるかなって思ったけど、あ、間違えた。あれ、これはどこだ。ライフボトル。あ、でも初めて倒しましたね。ちょっと嬉しいな。オッケー、ちょ、とんでもないプレゼントでした。ちゃんとゴールに向かってやるんだろうか。1、2、3、4。何これ。え、追跡時限爆弾から逃げろ。はっ、やだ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 。何秒逃げればいいの。おお、危なー。6マス。これぴったりでゴールしなきゃいけないとかそういうのはない。またモンスターか。さあ、次。煮ます。あんま、いいマスない。プラスになるマスがない。1、2、3、4。あ、ゴールかな？あー、やった出口！お疲れ様でした。ぴったりゴールじゃなくても、よかったね。目高き海賊の血を引く者たち、わしが大海賊アイフリードでよくぞ難関を突破した。わしの遺産を授けよう。
あ、お疲れ様でした。これは？わー、綺麗な人。多分僕のひいおばあさんです。エララがないぞ。肌も真っ白な。もしかしてあのインフェリアの人と結婚したのかな。どう見てもインフェリア人だよね。やっぱりそうなのでしょうか。この絵が正確に描かれたものだとしたらな。じゃあちょっともうインフェリアの人の血が入ってるってことかな。ハーフクォーター。少々お待ちください。多分この辺に、やっぱり屋敷のドッグと同じです。おい、壊すなよ。大丈夫なのか。崩れるか。なに、タラララッタダーって。終わったのか。アイフリアの悲惨ってこういうことだったんだ。インフェリア行けるようになったのか。ね、行けるようになったのだといいな。なんかないかな。ん、すっげー、一回りでかくなってる。あ、泡グラス。いないのか。めっちゃいそうだけど。展望室、部屋が増えてるよ。機械の匂い。あ、レンズレンズレンズ。こういうさ、なんか長期間放置された船ってさ、ホコリとかすごいことになってそうじゃん、船の中。ワンダーシェフいないかな。あ、なんか部屋めっちゃあるんだけど。え、何もない。部屋があるのはいいけど。あらら、ここも登れる。あ、フックがいた。俺様一緒に、俺様と一緒にとか、この世界を支配しようや。僕
自由な人だな。フラップは閉じてみます。あ、いたいたいた。この光沢、この流れるようなフォルム、うん、たまらないです。これ何、これ、何の機械だろう。これが潜水艇、アイフィッシュじゃ。海底を探査すれば遠征の橋を見つけることができるじゃろう。操縦法次第。はい、乗り方、バイルティア号の航行中にトラベルメニューに呼び出すか、もしくはこの部屋から直接潜水艇に乗り込めばよい。操作方法、海中での操作はこうじゃ。丸で加速、×で減速、方向キーの左右で旋回、上下です。水端調整、水深調整。ほう、ここからは海中探索した方が良さそうですよ。じゃあ遠征の星を探すと、海中をね探索して、いや今回ここまでかな。おお、すげえ。おおおおおお、なんか心なしか速くなってるような気もするけど、そんなことない、速度。いや、スキットあるかどうか見て終わりにしようかな、今回は。ありますね、ありますね。天女伝説って知ってる？昔々あるところに一人の少女がいました。貧しかった少女は毎晩セーファートにお祈りしてたの。私をここではないどこかへ導いてくださいって。ここではないどこか？随分と小さな願いだな。ここじゃない場所ならいくらでもあるだろう。少女の願いは通じたの。ある晩、窓の外に見たこともない乗り物が浮かんでたんだ。少女はその乗り物に乗って空の彼方へ飛び去ったと。人さらいか？かつてインフェリアでも子供をさらっては奴隷として売り払う人身売買が横行していたって話だからな。キール、うるさい。キール、うるさい。これ終わりですね。はい、じゃあ今回はここまでにしておこうと思います。次回はあの遠征の橋ですね。まあ、だいぶあれからインフェリアへの行き方もね、道が開いてきたということで、次回は海中探索っていうのをやっていこうと思います。はい、お疲れ様でした。